はい、いいですか。はいはい。この伊勢エビのお刺身の、タコ飯のセット。ね。今日平日だよね。あ、そうか。土日限定。土日限定。じゃあ白米。はい。見て。はい。あ、ごめんなさい。100円で、1年の一番安くなってるんですよ。あ、いい一番。そう、6月と7月がおじちゃんが卵持ってるから禁漁って言って取っちゃいけない時期なんですね。で、8月に大量漁が発生したんで、ああ、そうなんですね。これねかな。おお、すごい。今ね、この子だと食べるとここですね。こっちはお味噌汁とか。味噌汁ですね。初めてなんでちょっとわかんないんで、これじゃあ。はい。はい。400g で3200円。はい。じゃあこれでお願いします。そしたらお席でお待ちください。味噌汁。はい、ありがとうございます。はい。かもしれないけど、カニみたいに本当はこの足も切って折って中身食べる。あ、そうなんだ。で、頑張ります。